さあそれがここでもいけるでしょうか。これよりファイナルクォーター第4クォーターに入ります。さあこのパスどうなったか。パス不成功、パス不成功の判定です。クォーターバック5番ここで一気にロングパスにより状況を打開を図りました。ターゲットは87番ダブルカバーでしたが、これをキャッチしたかに見えましたが、わずかにこのキャッチした段階で外へ出ていました。従いましてこのパスは不成功という扱いになります。結果的にパス不成功により攻撃1つ失ってサードダウン3回目の攻撃に変わります。さあ今度は外へ振ります。右に降りましたワイドレシーバー10番の選手でしょうか。この選手にパスを投じまして、ここからのキャッチアンドランを図らせました。相手ディフェンスの隙を塗って攻撃権更新を図らんとしましたが、しかし距離がありましたため攻撃権更新とはなっておりません。しかしここでイエローフラッグが発生しております。何らかの反則があった模様です。パスをキャッチしましたのは熊本マーベリックス10番の押谷。ディフェンスの反則です。オフサイド、ボールが動く前に相手エリアに侵入しておりました。この反則によりまして5ヤードディフェンスは抜体となります。したがいましてオフェンスはこの反則を適用して5ヤード前進としました。3回目の攻撃サードダウンやり直しとなります。熊本サードダウン17で試合再開です。ナイスパス、ファースター。クォーターバック5番ここでプレイアクションパス、素晴らしいフェイクで相手選手をランニングバックに引きつけた状態、ノーマークになった一瞬のスキルパス、これをワイドレシーバー28番見事にキャッチしまして、なんと攻撃権更新果たしました。熊本マーベリックスファースター、素晴らしいプレイアクションパスを投じました。クォーターバック5番は吉村、大阪教育大学出身、取りました。ワイドレシーバー28番は前田、一橋大学出身。さあ攻撃権更新になりました。熊本自陣41ヤードからファーストアンテン、しかしここでユニコーンディフェンス踏ん張ります。ここで中央のランプレーを挟んできた熊本ですが、これをユニコーン53番池田が見事なタックルでノーゲインとしています。熊本マーベリックス自陣41ヤードからセカンドアンテン、さあここでプレーアクションを挟んで外へパスで振りました。ワイドレシーバーのキャッチアンドランで展開を図ります。ワイドレシーバー87番、それに応えましてキャッチしゲインは果たしております。しかしゲインは4ヤード、攻撃は1つ失ってサードダウンに変わります。取りましたワイドレシーバー87番は林、西南学院大学出身。熊本自陣44ヤードからサードダウン6、5番プレッシャーをかいくぐりながらなんとかパスを投じようとしました。しかし殺到するディフェンス陣、ユニコーン53番が最終的に仕留めまして QB サック、大きくロスを奪いました。
素晴らしい粘りある殺到するディフェンスを見せましたユニコーン。最後に仕留めたのはユニコーン53、ユニコーンディフェンス陣、素晴らしい活躍でした。熊本フォースダウンロングでパントフォーメーションとなります。ナイスパン。この状況を熊本パンダ、素晴らしいパントを蹴りまして陣地大きく挽回、ユニコーンをユニコーン陣15ヤード付近で抑え込むことに成功しました。見事なパントをしましたのは熊本マバリックス2番の久保田、東海大学出身。ユニコーン、しかし攻撃権はユニコーンに移ります。ユニコーン自陣16ヤードからファーストダウン10。パス成功。クォーターバック13番、ここでワイドレシーバー6番にパスを投じまして約5ヤードのゲイン。パスを投じたクォーターバック13番は迫田、久留米大学出身。取りました6番は松田、立命館大学出身。ユニコーンセカンドダウン5、ボールオン自陣22ヤード。パスを投じると見せかけランプレーによる突破を図りました。キャリア5番前進していますが、しかし残り1ヤード残っております。ここでホイッスル、ここでウォーターブレイクが入ります。先ほどのランプレーはユニコーンの5番の栗原でした。福岡教育大学出身。あ、トマト様、島田選手が出ていない感じがするということですが、現在のいただいております登録名では11番は島田選手となっています。さあ双方ともその体力気力の限界が近づいております。第4クォーター最終状況に入っておりますところでのウォーターブレイクです。この力水が果たしてどちらの力となって試合を傾ける形になるでしょうか。試合再開となります。ユニコーンボールオン自陣25ヤードからサーダウン残り1ヤード。中央へ行った。さあこのランプレーどうだったでしょうか。わずかに届いておりません。フォースダウンに変わります。ユニコーンフォースダウン残り1ヤードでプレーを選択します。フォースダウンギャンブル、前進試合と攻守交代。さあどうなるか。オプションプレーだが選択はどうだ。ノーゲイン、攻守交代です。ターンオーバー。ここで選択したプレーはオプションプレー。クォーターバックが持つかランニングバックに託すか、ここは託しました。ピッチを受けたランニングバック左オープン突破を図りましたが、これを熊本ディフェンス見事なタックルで阻止。
4回目の攻撃失敗となりましたので攻守交代です。ターンオーバー。攻守変わりまして熊本の攻撃に変わります。熊本相手陣24ヤードの位置からのファーストアウト。そしてエンドゾーン、タッチダウン。クォーターバック1、右に固めたレシーバーではなく左に1人だけ浮いていたワイドレシーバーにパスを投じました。これを取りましたワイドレシーバー2番、そのままエンドゾーンに入りましてタッチダウンとしました。これより熊本に6点が入ります。熊本マーベリックス13点、そしてトライフォーポイント、タッチダウンの後のワンプレーに挑みます。キック成功、1点追加、熊本マーベリックス14点、ユニコーン0点となりました。その差2タッチダウン差となりました。見事タッチダウンを決めましたのはクォーターバック5番の吉村、そしてワイドレシーバー2番久保田のコンビでした。吉村は大阪教育大学出身、久保田は東海大学出身のプレイヤーです。さあ最終盤に入りましてその差が変わるという状況になりました。ユニコーン、この差を埋めるためには2回得点チャンスを得なければいけません。残り時間は3分37秒となりました。ユニコーン、その逆転を達成するシナリオは組めるでしょうか。試合は熊本マーベリックスのキックオフで再開となります。キックオフキッカーは先ほどタッチダウンを挙げました2番の久保田が務めます。さあユニコーンリターンに入った。熊本すごいチャージがありましたがリターンはなんとかかわしつつ自陣25ヤード付近を確保しております。ユニコーンリターナーは4番の張本でした。さあ残り時間は3分28秒となりました。ユニコーン自陣26ヤードからの攻撃に入ります。ユニコーンファーストアウト。ここでホイッスル、審判団からイエローフラッグが投入されております。オフェンスの反則です。リレーオブザゲーム、制限時間内にプレーを始めませんでした。オフェンスチームには制限時間があります。この時間内にプレーを始めないと5ヤード抜退という形になります。従いましてユニコーン5ヤード下がってファーストダウン15で試合再開です。ボールオンは自陣22ヤードからユニコーンファーストダウン15。さあまずパスプレーでしたがこれはあわやインターセプトという非常に危険な状態でした。熊本もパスと判断しここは思い切ったディフェンスを仕掛けています。しかしこのプレーは結果的にパス不成功となりましてセカンドダウンに変わります。
ユニコーン自陣22ヤードからセカンドダウン15。ここはランプレーを挟みます。ランニバック32番ハンドオフから左オープン展開し突破を図りました。ゲインは約5ヤードを奪っています。ランニバック32番は馬場、西南学院大学出身。失礼しました、ゲイン3ヤードに訂正します。ユニコーン自陣25ヤードからサードダウン12。クォーターバック13番スクランブル、パスを投じると見せかけディフェンス広がるところを見計らってスクランブルに変えました。これにより攻撃権突破を図りましたが、しかしフォースダウンとなっています。クォーターバック13番は佐古田、久留米大学出身。ユニコーンフォースダウン3、プレーを選択します。フォースダウンギャンブル、不成功。ここをパスプレーにより突破を図りました。クォーターバック13番、しかしプレッシャー殺到する中左に流れつつレシーバーが開くのを待っていましたが、しかしパスを投じることはできませんでした。4回目の攻撃失敗という形になりますので、この位置で攻守交代となります。攻撃権変わりまして熊本マーベリックスの攻撃に変わりました。ボールオンは相手陣35ヤードから熊本マーベリックス、ファーストダウン10。試合時間は残り1分47秒となっています。中央ランプレー、ランニバック19番味方ブロッカーを生かして一気に体をねじ込み約8ヤードのゲインとしています。ランニバック19番は滝本、高知大学出身。熊本セカンドダウン2、ボールオンは相手陣26ヤード。パスランニバック26番タックル受けながら中央突破、見事攻撃権更新を果たしています。熊本マーベリックスパスラー、試合時間残り50秒を切っております。ボールを持った選手が中で倒れた場合はプレーの間断の間も時計が回り続けます。熊本相手陣23ヤードからファーストダウン10。インターセプト。ここでパスプレーにより一気に前進を図りましたが、そのパスを取りましたのはユニコーン、従いましてインターセプトにより攻守交代となります。ターンオーバー、インターセプトしましたのはユニコーンの8番原選手でした。広島大学出身。攻守変わりましてユニコーン、残り時間15秒ではありますが攻撃権を得ます。ボールオン自陣11ヤードからユニコーンファーストダウン10。
インターセプト。ここでパスプレーから入りましたユニコーンですが、そのパスを熊本マーベリックスインターセプトにより攻守交代です。ターンオーバー。ユニコーン反撃になりませんでした。再び攻撃権は熊本に移ります。試合時間残り7秒、熊本マーベリックス相手陣27ヤードからファーストダウン10。それをワイドレシーバー87番見事競り勝ちまして、キャッチしてエンドゾーンに飛び込んでタッチアップ。熊本マーベリックスは6点を獲得しました。そしてトライ4ポイントでしたが、しかしこの権利を熊本放棄。ここで試合終了となりました。試合終了となりまして、熊本マーベリックス20点、ユニコーン0点で熊本マーベリックスの勝利。熊本マーベリックス春季王者、そしてジュニアトーナメント出場権を獲得しました。しかしユニコーンもこの決定戦にふさわしい見事な戦いぶりでした。ナイスファイトでした。これより表彰式に入ります。本日は応援ありがとうございました。昨年度の雪辱を果たすべく関西で戦ってきます。今後も応援よろしくお願いします。気をつけ、レイ。熊本見事勝利しまして春季王者となりました。その勢いを借りまして、この九州社会人の代表として X での挑戦を期待したいと思います。ユニコーンも惜しくも敗れましたが、素晴らしいファイトでした。この悔しさを秋のシーズンのチャンピオン争いにまた向けていただきたいと思います。非常に好転ながら、しかし気温の高い日でした。この中で熱戦を繰り広げた両チーム、そしてその両チームに応援をしていただいた多くの方々にこの場を借りて御礼申し上げたいと思います。この熱意がこの春季王者になりました熊本マーベリックスの大きな力になりまして、九州勢の威厳を果たさんと X の挑戦に挑みます。熊本はその対戦となりますのは6月4日となります。6月4日神戸王子スタジアムにて行われます一戦の中に、この熊本マーベリックスと、そして X リーグの、ジュニアトーナメントを勝ち進んできたチームとの一戦が組まれております。昨シーズンはこれがベスト4の段階で、残念ながら熊本はそこで敗退するという形になりましたが、さあこのジュニアトーナメント、今季2023年、果たしてどこまで上り詰めるでしょうか。
大変興味深い素晴らしい一戦でした。ナイスゲームでした。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながらそこでは評価されず、失意の果てにこの競技にかける選択をしたものでした。導いたのは愚鈍だが心優しい巨漢と、目的のために反対すら厭わぬという悪漢が好きなと悪漢という2人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。子供たちの奮闘ぶりに、かつてはいじめた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、陰のために離れた仲間を戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のようなおとぎ話がありました。今ここにその世界があります。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかしそれゆえ劇的に動き変わります。それは大学で名を轟かせたスタープレイヤーが持たせてくれるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるのかもしれません。あるいは地方にあってこの競技に挑み、その力量を世に問わんとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでるこの歴史物語を、かつて私も憧れながらついに挑み尽くすに至れなかったこの世界の物語を、私はこれからも愛し応援していきたいと思います。今この場にある彼らはこの数年にわたる臥薪嘗胆の時を乗り越え、現在開花開口の春を謳歌しております。その春の頂点を極めんと邁進していく彼らの行く先に、果たしてその本懐となる地が訪れることはあるでしょうか。それはどことなるでしょうか。その光景を楽しみとしつつ、本日の配信終わらせていただきます。皆様長時間のご視聴ご観戦ありがとうございました。本日の配信は九州社会人アメリカンフットボール連盟、そしてこの試合を行いました両チームのご好意によりまして実現いたしました。その配信を実施いたしましたのは私道楽屋理社でした。機会ございましたらまたお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。